超大風量。この夏、風力重視派におすすめ。ブラッシュレスモーターファン、スタイリッシュなのに本気の風、2枚羽で圧倒的大風量を実現。5段階の風量調節でシーンに合わせて快適。バッテリー残量&風量が一目でわかるモニター表示。ハンディでも卓上でも使える 2way 設計。最大約16時間の長時間使用を受け、全長14センチ。バッグにもすっぽり、カバンに取り付けられて、見た目もスマート。通勤、通学ジム、アウトドア、屋外スポーツなど、涼しさを持ち歩こう。税込み3300円。なくなり次第終了です。お早めにチェック。